ぼちぼち時間だ。海軍入隊を果たしたコビーと別れ、剣士ゾロを仲間に加えたルフィはワンピースへと続く航路グランドラインを目指して出航した。しかし航海術を持たない二人は再び遭難。ルフィは鳥にさらわれゾロとはぐれてしまう。やがて見知らぬ町にたどり着いたルフィはそこで海賊専門の泥棒ナミと遭遇した。ナミは海賊道家のバギー一味から海図を盗もうとして追われているところだった。ナミが優れた航海術を持っていると知ったルフィは航海士として仲間になるよう提案。それに対してナミは一つの条件を提示する。その条件とはナミと共にバギーの元に行くこと。それを快諾したルフィはナミの案内でバギー一味が占拠する店を訪れるが、あそこよ、海賊たちのいる酒場は。で、何しに行くんだ。それは言ってのお楽しみよ、海賊のお兄さん。げ、何すんだ。ブワッハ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 、改造を返した上に親分打って一味に入りてえた面白え女だ。まったく、海賊ってのは単純でやりやすいわ。予想外に簡単にお宝をいただけそう。さて、ナミ、お前の元親分をバギー玉で消し飛ばし、俺様への忠誠を誓うのだ。あいつを殺す？私が？私は結構です。それより、そうだ、歓迎パーティーの続きをしましょう。やれ。手が震えてるぞ。中途半端な覚悟で海賊を相手にしようとするからそうなるんだ。覚悟って何よ。人を簡単に殺してみせることがそうなの？それが海賊の覚悟？違う、自分の命を懸ける覚悟だ。ナミ、てめえどういうつもりだ。なんだお前、今さら俺を助けてくれたのか。バカ言わないで、勢いでやっちゃったのよ。たとえ真似事でも、私は非道な海賊と同類にはなりたくなかったから。私の大切な人の命を奪った大嫌いな海賊と同類には。人をおちょくるのも大概にしろ、小娘、派手に殺せ。まだ火が。女一人に何人がかりだ。ゾロ！貴様、ロロノはゾロに間違いねえな。俺の首でも取りに来たか。いや、興味ねえな。俺はやめたんだ、海賊狩りは。俺は興味あるね。てめえを殺せば名が上がる。本気で来ねえと血見るぞ。なんて手応えのねえやつだ。何がおかしい。おとなしく檻の鍵を渡せ。バラバラの実、それが俺の食った悪魔の実の名だ。逃げろゾロ。了解。ちょ、あんたはどうすんのよ。おい、天下だ。え、はい。よせ、伏せろ。
窮屈な檻からは出られた。さて、どうすっかな。針金全部出しやがれ。やめてくれ。遺族って最低。ラギーの手下だな。吹っ飛ばしてやる。ここは敵の縄張りね。中にいる敵を倒して制圧するのよ。中の敵を倒しゃいいんだな。任せとけ。あいつらを利用すればバギーから海図を奪えるかもしれない。させてくれ。悪いな、これで存分に動けそうだ。よし、決めた。俺たちが目指すのはグランドライン。これからその海図をもう一度奪いに行く。仲間になってくれ。海図いるんだろ、宝も。私は海賊にはならない。手を組むって言ってくれる？お互いの目的のために。よし、行こうか。あんたも行くの？お腹の傷は？腹の傷よりやられっぱなしで傷ついた俺の名の方が重傷だ。シッシッシ、じゃ行くぞ。頼む、この町を守ってくれないか。いいぞ、バギーをぶっ飛ばしゃいいんだろ。ぶっ飛ばすだけじゃなくて守るの。ここを落とされたら私たちの負け。いいわね。なめやがって、あの小僧どもは。派手にぶっ飛ばしてやれ。三刀流、ゴムゴムのキャノン、ボンド砲。こっからが本番だぞ。つながり、これ以上街を荒らされてたまるか。俺たちも加勢するぞ。まず攻撃を止めた方がいいわ。砲台のある方を落とすのよ。海賊どもから町を守るんだ。おーおー、町の連中も勢いづいてきたな。Yeah.
俺の剣が目指すのは世界一。俺とお前らとの格の違いを教えてやるよ。貴様、この人数を相手になんで引かねえんだ。俺はこの先たった一度でも負けるわけにはいかねえんだ。こっちはまだ仲間がいるんだ。本気で勝とうってのか。この程度の数を相手に負けたとあっちゃ俺のこの先が思いやられるよ。探したよルフィ、久しぶりだね。あ、まさか私のこの顔を忘れたわけじゃないよね。誰だお前、バギーの仲間か。あいつとはあんたを探す目的で手を組んだんだ。私の男になるのならあいつに負けてちゃ話にならない。うるせえ、お前なんか知らねえぞ。まだ思い出さないのかい。まあいい、すぐに思い出させてあげるよ。ヨシとどもに海賊の一団を敵に回すことの恐ろしさを教えてやる。かかってこい。さあこっちも行くよ。ゾロ、じゃあ俺に任せろ。ないのかい。邪魔だよ、消えな。波がいたぞ、立ち構えろ。見つかった。ちょっとあんたたち助けなさい。勘弁してあげるよ。
泣く子も黙るバギー一味をなめんなよ。三刀流ゴムゴムのキャノンボンドフォア。船に海図はなかった。ってことはバギーが持ってるのかしら。海図の代わりに結構なお宝が手に入ったわ。結果オーライね。何？俺の財宝を離さねえか。いやよ、なんで私の宝を置いてかなきゃいけないのよ。てめえの宝だ。当たり前でしょ。海賊専門の泥棒の私が今海賊から宝を奪ったんだから、この宝は私のもんだって言ってんの。たわけ。盗んじまえばてめえのもんになると思ってんのか。てめえは一体どういう教育を受けてきたんだ。悪党が悪党に説教。持論のバカバカしさはお互い様でしょ。非道な海賊に間違いを正されるほど落ちちゃいないつもりだけど。言いてえことはそれだけか。覚悟はできてんだろうな。派手に撃て！バギー玉！三刀流王者の三刀流世界！いやー！攻撃を止めて！東大はあそこだな。止めてくる！世話の焼ける女だ。が来たようだ。気をつけて。あの女、他の奴らとは何か違うわ。
見ろってんだから。 じゃねえか。